あなたが家に帰ると、猫がすぐにスリスリしてくるわけではなく、爪を研いだり、伸びをしたり、急にご飯を食べたり、トイレに行ったりしませんか？実はそれ、全部、安心のサインなんです。猫は飼い主が帰ってきた後に、毛づくろいや伸び、爪研ぎをすることで、緊張していた心をリセットしています。警戒モードから、もう大丈夫と思える日常モードに戻っているんです。あなたが帰ってきてから、ようやく食事やトイレをする猫もいます。それは、あなたがいない間ずっと静かに警戒していて、あなたの姿を見てやっと安心したということ。だから、冷たいわけじゃありません。それがその子なりの安心の反応なんです。こんな猫の豆知識が好きな方は、ぜひフォローして一緒に猫の秘密を学びましょう。